皆さん、こんにちは、ひろきです。いかがお過ごしでしょうか。私はぐっすり昼前まで寝てしまいまして、昨日夜更かししたもんですから。いや、もうすっきりすっきりでございます。はい、ということで、今日の名言ですが、ドイツの愛国詩人、国を愛するところを専門とする詩人、エルンスト・アルントという方の、詩でございます、はい、これはですね、深いと思いますので、人によって取り方が違うと思いますので、まずはもうお聞きください。はい、そんな私の前解説なんて必要ありません。もうお聞きください。申し上げます。恋の悩みほど甘いものはなく、恋の嘆きほど楽しいものはなく、恋の苦しみほど嬉しいものはなく、恋に苦しむほど幸福なことはない。ちょっと分かりにくかったですか？もう一回聞きますよ。これもう一回聞きますよ。はい。ちゃんと一つ一つの言葉を聞いてくださいね。はい。恋の悩みほど甘いものはなく、恋の嘆きほど楽しいものはなく、恋の苦しみほど嬉しいものはなく、恋に苦しむほど幸福なことはない。アルントさんってマゾなんですか？これは恋を重ねた人じゃないと言えない言葉ですよね。恋に恋を重ねた結果、マゾになったみたいな。あ、ドイツ人が怒りそうだな、これを翻訳して聞いたら。なんですか？恋は苦しい恋の方が楽しいって言ってるんですよね。ぎゅーっと胸が締め付けられる思い、それが甘く楽しく嬉しく幸福だと。これあれじゃないですか、恋に恋を重ねた後結婚し、結婚生活が長くなり、恋の悩みがなくなってしまった今、全然楽しくねえなーって、あの恋に苦しんでいた頃の方がよっぽど幸福だったなーみたいなことですかね。はい、だとしたらわかるなー。はい、やっぱりこの名言というものは、その人がいつどんな時に言ったのかっていうのを知りたくなっちゃいますね。はい。いやー、恋って深い。もう私の恋なんてチャラチャラ。はい、ということで、このコンテンツ、お決まりのパターンでございますが、最後にもう一度名言を申し上げて終わりとさせていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。また別の配信でお会いいたしましょう。恋の悩みほど甘いものはなく、恋の嘆きほど楽しいものはなく、恋の苦しみほど嬉しいものはなく、恋に苦しむほど幸福なことはない。